よっしゃ行くぜ流星号。無茶ですって。ヤマギ輸送船を任せるぞ。通信できるとこまで逃げたらアンマーヘッドに場所を知らせて急がせろ。分かった。何考えてんだ二人とも。数が違うんだ。勝てっこねえし味方も間に合わねえ。輸送船を守んのが引き受けた仕事だ。鉄火団の名前背負ってる以上やる前から逃げるなんてありえねえんだよ。なんだこいつは。援軍か。だがたった一機だ。できるできねえじゃ。俺らはいつだってやるしかねえんだ。ずっとそうやってきたのが鉄火団なんだよ。てめえも団長名乗ってんなら仲間がいいんだろ。真っ先にくたばっていいわけねえ。お前も山木と船を逃がせ。でもいいから行け。こいつは俺らの仕事だ。何なんですか。本当にこれでいいんですか。俺も死ぬも今やれることをやってるだけだよ。わめくだけの奴は鉄火団にはいない。くそ、わけわかんない。じゃあどうしろったんですか。お前何しに戻ってきやがった。わかんねえっすよ。そんなのわかんねえから。俺も今やれることっつうのやってんすよ。いい勉強になったろ。は、はい。ひるむな。こっちにはまだ船に仲間もいる。一度立て直して。なんか言ったかい。ああ、もう聞こえやしないか。すげえ、アレさん。おいしいとこ全部持ってかれたぜ。